こんにちは。TTS の川本です。今回は物理エンジンの基礎第3弾で当たり判定を解説します。今回もかなりゲーム寄りの内容になります。応用では産業分野で当たり判定を使っていくというところの課題について考えます。よろしくお願いします。まずは体験です。ブレンダーを使って当たり判定を見ていきます。前回のおさらいになりますが、宙に浮く球と床に物理特性を与えます。こうすることで球が床にぶつかって止まるアニメーションを作ることができます。今回はさらにこの状態から床を少しだけ傾けてみます。再生すると、球が床にぶつかってから斜面を転がる動きになりました。今度は床を水平に戻してからデコボコにしてみます。この状態で球を落とすと、少し変な動きになりました。真横からもう一度見てみます。球が床の手前の中空でぶつかり、その後床のデコボコを無視するような仕方で転がりました。もう一度アップで見てみます。中空に見えない坂道が存在するような感じです。種明かしをしてしまうと、これはコライダーの設定の問題です。試しにコライダーをデフォルトのコンベックスハルからボックスに変えます。オレンジの枠組みのような表示が現れました。球を落としてみると、オレンジのボックスの上面で球とぶつかりました。オレンジの図形で当たり判定が行われるということがわかります。次にコライダーをメッシュに変えます。球を落としてみると、まだ少し変な動きですが、床のデコボコを反映するようになりました。当たり判定をご体験いただきました。コライダーの設定によって球がぶつかる位置が変わりました。当たり判定の設定にあったコンベックスハルという言葉は日本語では突法です。へこみがないというような意味になります。モデルの形状を最低限反映しつつ、へこみを無視した形状で当たり判定を行うための設定です。なぜわざわざ不自然な跳ね返り方を選べるようになっているのでしょうか。それはモデルの形状を反映した当たり判定、その中でも特にへこみを考慮した当たり判定では計算処理が重くなってしまうからです。少し数学的な話になりますが、球や面のような基本付け同士の当たり判定は比較的簡単に計算することができます。その中でも特に簡単なのが球同士の当たり判定と球と面の間の当たり判定です。球同士の場合には2つの球の中心間の距離が2つの球の半径の合計よりも小さいかによって当たり判定を行うことができます。球と面の当たり判定の場合には公式を使って得られる球中心と面の間の距離と球の半径を比較すれば良いです。これが形状になると途端に大変になります。先ほどのデコボコの床をアップで見てみると、たくさんの小さな面で構成されていることがわかります。これに向かって球が落ちていくとき、床側のどのメッシュが一番最初に球とぶつかるのかっていうところはわかりません。このため、
床を構成する面のすべてか、あるいは候補となる複数に対して当たり判定を行い、反力を生じさせるメッシュを見つけ続けていくという必要があります。今はモデルが単純ですのでまだ良いですが、モデルが複雑になってメッシュの数が多くなるとパソコンが固まってしまいます。当たり判定は常にシンプルにというのがゲームやアニメの制作においては定石になろうかと思います。ちなみに YouTube 等でよく見るスカートを蹴り上げる動画も実は足とスカートの間の当たり判定にはなっていません。足とスカートに貼り付けられた球状のコライダ同士の当たり判定を見ているものが大半です。ここから応用です。ゲームやアニメにおいては多少不自然であってもシンプルで高速に動く当たり判定が好まれると思います。しかし産業分野は違います。多少時間がかかってリアルタイム性が失われたとしても正確性の高いシミュレーションが求められるケースが多いと思います。それをどう実現するのか考えていきます。ご覧いただいているのは凸凹の斜面の上を鉄アレイのような形の物体を転がす物理シミュレーションです。ブレンダーを使ってトライしてみます。再生してみると、また変な動きになりました。アップでもう一度見てみます。当たり判定が機能せずに、鉄アレイが床の下に沈んでいくような動きになっています。一足飛びで話を進めてしまうんですが、こうした複雑な当たり判定や物理演算を実現するとなると、ブレンダーでは難しいです。このため、ここから開発ツールを Unity に変えます。では Unity にメッシュを移植して物理シミュレーションを行っていきます。まず鉄アレイにリジットボディを割り当てます。与える重さはデフォルトの 1kg のままです。さらにメッシュコライダーを割り当てます。この状態で再生してみます。ブレンダーよりはマシになりましたが、少し変な動きです。これはメッシュコライダーのコンベックスをチェックしていたからです。コンベックスのチェックを外してみましょう。すると、今度は当たり判定が効かずに、鉄アレイが床をすり抜けてしまいました。実は、現行の Unity では、鉄アレイのような凹んだ形状にリジットボディを与えることができません。複雑な当たり判定を行うニーズがゲーム制作では少ないためだと思います。この問題に対処するのはとても大変でした。私がたどり着いた方法は、質量と完成モーメントを定義するためのコライダーと、当たり判定を行うためのコライダーをそれぞれ別々に定義するというものです。成功したシミュレーションをご覧いただきます。ちゃんと凹みを考慮して転がっていることがわかります。今、鉄アレイは3つの部品でできています。重さを与えるためのボックス、外見を与えるためのメッシュ、そしてコライダーです。ボックスには先ほどと同じ 1kg の重量を与えてあります。ボックスと鉄アレイでは形が違いますが、重心位置を揃えれば力学的な動きは同じです。ポイントなのは、ボックスに強制的に付与されてしまうボックスコライダーを
床とは接触しない設定にすることです。次にメッシュですが、これは完全に見た目を表現するためだけに設けています。このためこれを非表示にして無効化したとしても、このように鉄アレイの転がり方は変化しません。最後にコライダーです。これは面の頂点に接する小さな球の集まりとなるメッシュモデルを作り、各球にカプセルコライダーを与えるという作り方になっています。カプセルコライダーの数は約4000とかなり多いですが、この程度であれば何とか計算することができました。コライダーを面ではなく球にしているのには理由があります。先ほど球と球や球と面の間の当たり判定は比較的簡単だと申し上げました。一方、面同士の当たり判定は数学的に少しだけ複雑になってきます。二つの面同士は特殊な場合を除けば必ずどこかでぶつかっているからです。試しにコライダーを面にしたシミュレーションも行ってみました。鉄アレイは斜面を転がらずに止まってしまいました。実験していないので、球コライダーのシミュレーションと面コライダーのシミュレーションのどちらが現実に近しいかというところはわかりません。しかし経験的にですが、面同士よりも面と球の当たり判定の方が安定すると感じています。今私は合体運動の性質に従って鉄アレイのモデルを組み上げ、さらに当たり判定の数学的な特徴やコンピューターの仕組みというところを考えて計算処理を軽くするということをしました。かなりの専門性を有したと思います。産業分野で必要になるであろう、へこみを含むような汎用形状同士の当たり判定といったところは確かに難しいです。しかし、それがスカートのアニメーションよりも難しいということでは必ずしもないと思っています。問題なのは、現状のユニティがゲーム用にチューンされているということです。ゲーム分野の人間ではない私が、ユニティやブレンダーを使うと、これはゲーム用だなというか、スカートを揺らすというところに、情熱が集中しているんだなということをすごく感じます。その情熱の向かう先の問題です。産業界からの物理エンジンに対する関心というところを高め、汎用形状同士の当たり判定に対するニーズを確立させるということによって、情熱のシフトを生みたいと思っています。この動画では当たり判定について解説させていただきました。特に動画の後半はかなり難しくて、見る方を選んでしまうような内容だったんですが、デジタルツインの躍進に向けた大きなポイントになる内容だと思っています。インターネット上や公式のマニュアルといったところにも情報が少ないなというふうに感じておりますので、あえて紹介させていただきました。次回はもう少し具体的に Unity を使ってみようと思います。今回は以上になります。ご視聴ありがとうございました。